50万円で温泉街に実家みたいな家を買いました。さあ本日の舞台はこちら。今まで全く手をつけてこなかった最後のフロンティア和室、そしてここまで大量に労働力を投入してきたキッチン、壁紙を貼ってどう変わるのか、この2本立てでお送りいたします。温泉街の実家みたいな家、ゲームスタート。それでは本日の現場ご案内いたします。本日の現場はこちら。L 字型の変わった形のキッチン、そして和室。さあ物件を購入したばかりの状態をご覧ください。はい、私の資材が詰め込まれておりますが、このような形、そこまで古いっていう感じではないんですけれども、人が暮らしていた香りがいたします。昔ながらのお茶の間、かつてはここでちゃぶ台を囲んで家族団らんテレビを見ながら食事をしていたのでしょう。さあ天から優しく差し込む光、なんとも手作り感満載の天窓でございます。窓と思いきや窓ではない、ただポリカが置いてあるだけ。薄いポリカの二重天窓、これでも雨漏りはしていないんですよね。もともと住まれていた方の創意工夫が光ります。さあ去年購入したばかりのありのままのキッチン、片付け壊し一旦リセット、そして再構築。ナウなリノベは梁を出す。築約50年、古民家ほどの年齢ではないが、それでも梁に年相応の歴史が刻まれておりました。50歳、まだまだ現役、磨いてやればまだ輝ける。壁には石膏ボードを貼り真新しく、天井にはダークな色を塗ってシックに仕上げる。ベテランと新人がバランスよく混じり合うこの空間、まるで会社みたいだねと。私、勤め人経験は6年でございますが、梁を眺め、当時の上司を思い出し、一人涙しそうになった YouTuber。会社は会社でよかったなと。もう戻れない過去を忍び、空き家を直して参ります。さあ、新旧融合させました台所。ここまで来ました。今日はここから、新しい時代の幕開けだ。張り切って参りましょう。ということで、本日もご安全に。さあやってまいりました。ポレポレ DIY 劇場。まずは和室の壁紙剥がしから始まりました。生活の残りが空き家の香り。その原因は大体壁紙。壁紙というものは思い出を吸い込み、香りを吸い込み、時にはタバコのヤニを吸い、お家の歴史、家族の歴史を後世まで残していく。そんなハードディスクのようなものでございます。さあ所有者が私に代わり、ここは一旦リセット。過去の思い出と一緒に壁紙にさようならバイバイ。匂いも一掃し、どんな色にも染まることができる真っ白なキャンバスに戻りました。どんな壁紙を貼ってやりましょうか。こちらは柱にも刻まれている成長の歴史。毎年やった竹比べ。もう今のお家ではなかなかね、こういう柱が出ているところなんてないでしょう。今のお家はね、やっぱり大体洋室で、こういう新壁じゃなくて大壁っていうね、柱が隠されている壁ばかりかと思いますので、令和のキッズたちはお家ですることはできない竹比べ。絶滅危惧種でございます。そんな柱も削っちゃおう。強力塗料、剥がし液、刺激の少ない非塩素系、地球に優しい。そんなキャッチフレーズが書いてありましたけれども、さあ、一体どんなものなんでしょうか。初めて使います。おっと、これはまがまがしい色をしているぞ。見た目はスライム。こいつで、果たして柱にしっかりこびりついているニスを落とすことはできるのでしょうか。説明書を読むとね、塗ってしばらくしたら、スクレーパーで簡単に剥がせますよという風に書いてありました。これね、柱の表面削るのって、想像以上にきつい作業なんですよ。めちゃくちゃしんどい、もう一生やりたくない作業なんでございますけれども、そう、これまではね、ヤスリを使ってゴリゴリ電動サンダーで削っていたんですけれども、出るわの粉木くず。終わった頃にはいつも粉まみれ、木くずまみれで目も当てられない状況になってしまいます。それがね、粉が出ずに削り落とせるってことができたら、これは革命ですよ。さあ、どうでしょう。スクレーパーで削っております。ヤスリを使っても落ちません。全く効果がないじゃないか。なんということでしょう。はい。どうなんですかね。これちょっとニスとかに効かないんですかね。それともこれが塗膜が強力すぎて落ちなかったんですかね。真相はわからないわけでございますけれども、期待とは裏腹に見事に玉砕。まあ、こういうこともありますよね。はい。私の使い方が悪かったなと思います。もっとたっぷり塗ったらよかったんですかね。はい。まあいいでしょう。粉まみれになると分かっていても、木くずまみれになると分かっていても、男にはやらねばならぬ時がある。白装束に身を包み、空き家で孤独に片手にサンダー。じゃんじゃんバリバリ削ります。いやーでもこうやって見ると怪しいですね。ねえ、空き家に一人こうやってね、白装束でなんか一日中和室でうろちょろしてたら何か怪しい段階が儀式でもしてるんじゃないかってね、そう思われても仕方がございませんが、ねえ、私がまだ子供だった頃でしょうか。なんか白装束の集団っていうのがね、話題になってましたね。すごいニュースとかにもなってましたけれども、あれは一体何だったんでしょうかね。世の中知らない方がいいこともあるんだろうなと思います。はい、ということで柱削り続けてまいります。さあこちらは竹比べがあったあの柱。ごめんよと、消しちゃうねと、思い出とさようなら。このうちも新たな一歩を踏み出します。
さあ、削り終わりました。この作業だけでほぼ1日。なんとまあ地味で過酷な作業。ねえ、もっとね、目に見えてきつそうな作業とか、目に見えて綺麗になっていく作業だったら、YouTuber としてはありがたい限りでございますが、これは、なんとも美味しくないきつさでございました。まあでも、労働力を投入した成果もあり、柱が綺麗になりました。どうでしょうか？無垢だったあの頃の素朴だった、ニスで染まる前のあの姿に戻った柱たち。なんだかね、削っただけで今風な感じになったと思いませんか？まあ、ただね、このままだとさすがに素朴すぎやしませんかと、塗っていきましょう。フィニッシュオイルはタコオイル。ナチュラルカラーで自然な色味に、少しツヤを出し、洗練させていきましょう。はい、どんな色になるんでしょうか。まあこの色だけ見ると琥珀色と言ってもいいんでしょうかね。今映っているテーブルも同じ色を塗っております。さあ、柱に塗るとどうなるか。50年間戦ってきた柱でございます。これまでの経験、これまでの蓄積をすべて1回リセットし、アンラーニング、無垢の状態に戻りまして、ワトコイルを再び塗ったらこの通り。どうでしょうか。ニスが塗られていた頃とあまり色は変わりませんね。ただ削る前のニスは結構汚れていたので、汚れの部分がなくなって元通りになったと、そんなところでしょうか。はい。変わってませんね。あんまり。頑張った削りは一体何だったんでしょうかね。まあ、こういうこともありますよ。近くで見たらかなり綺麗になったんですけどね。遠くから見たらほぼ一緒でございます。さあ、ゴザを剥がしたらやってきました。畳屋さん。畳の表替えをしていただきます。ヘリの色をその場で選び、さあ、表替えお願いします。はい。やっぱりね、餅は餅屋、畳は畳屋でございますよ。こんな DIY をね、ずっとやってる私が言うのもなんですけれども、畳はさすがに畳屋さんにお願いした方がいいですね。というのも、表替え1枚6000円ぐらいでやってくれるんですね。これ、もし私が DIY なんかでやったら何時間かかるんですかね。それはもう畳はお願いした方がいいですよ。畳屋さんはね、なんか専用のミシンみたいな機械を持ってるらしくて、バシバシバシっと超効率的に表替えをしてくださるらしいですね。それはもう機械の力を使わせていただきましょう。はい、今回の畳は14枚でございます。14枚 ×6000 円でございますので、この一部屋の床丸々8万4000円ですか？それで綺麗になるんだったら、まあ、お願いしますよね。これ自分で床張ったら、そうですね、10万ぐらいしそうですからね。畳をあえて残す畳があるっていうのもいいもんですね。おっと、これは何なんだ？いかつい機械がやってまいりました。さあ、舞台は変わりまして、こちらキッチンでございます。こちらのキッチンの壁紙を貼ってまいります。壁紙を貼るその前に、この窓際ですね。物置と化している窓際。まだ全く手を加えておりません。貼られた板が劣化してボロボロになっておりますので、ここは補強でございます。新しい板を貼る。出窓に造園を送りましょう。板を貼る前にお掃除。さあ、着々と準備が進んでおります。板でございます。我が家にある無数の端材を使いまして、出窓の補強をしていくんですが、はい、こんな形でカットをしておりますが、あれね、フローリング危ねえっていう風に思うじゃないですか。いや、フローリングちょっと切っちゃいましたね。はい。刀傷みたいなのついちゃいましたね。これはさすがにやってしまったと思いましたが、まあもうやってしまったものはしょうがないわけでございます。受け入れるしかございません。はい。自分の力を過信しすぎておりました。ちゃんとね、ああいう木材を切るときには傷つけてはいけないところで切ってはいけません。当たり前のことでございますが、これ、慣れてくると意外とやっちゃうんですよね。はい。傷は恥ずかしいのでお見せしません。ということで、あっという間に貼り終わりまして、がっちりしっかり出窓を補強。空いた隙間にタイガーパテ。なんということでしょう。はい。あんなに廃墟感があったこのキッチンが新築の現場風味になりました。粗く塗りすぎたボコボコのパテ。塗りすぎたなら削ればいいじゃん。白装束に身を包み変身。正義の味方サンダーマン。あらゆるものの格差をなくす。絶対根絶不平等。あっという間に綺麗に平らにいたしました。はい。ということで出ました。いかつい道具が出ましたよ。これは一体何なんでしょうか？そう。壁紙の糊付け機でございます。こいつを使えば糊のついていない壁紙に一瞬で綺麗に糊をつけることができるのです。そして長さを指定するとその長さ分だけ自動で壁紙を出してくれるので、壁紙張りが凄まじく効率化されるのでございます。おっと、どうした？なんだか様子がおかしいぞ。電源がつかない？電源がつきません。ちょっと待ってください。なんということでしょう。これ、買ってまだ1回しか使ってないんですよ。はい、かなり年季入っておりますけれども、中古で買ったのり付け機、一応6万したんですよ。まあ、新品で買ったら30万ぐらいするんですけどね。1回で壊れちゃう？なけなしの貯金で買ったのり付け機、試しに温めてみたらどうなるんでしょうか。X に温めたらつくよという情報が書いてあったんで、試しに温めてみましたが、どうでしょうか。つかない。
何回やってもつかない。予期せぬ事態に呆然自失。6万円で買った乗り付け機がただの重たい鉄の塊に。衝撃です。ショックでございます。安物買いの銭失いとはこのことか。それでも DIY や前に進まなければいけません。立ち止まっていてはいけないのでございます。こうなったら機械に頼らず人力で行きましょう。ルーアマイルド。未来は自らの手で切り開いていくのでございます。未来は僕らの手の中。さあ、海苔を作っていきましょう。はい、壁紙の海苔ですね。壁紙の海苔の原型はこんな感じでございます。この、なんかね、なんて言うんですかね。なんかプルプルしてるんですよ。杏仁豆腐。いや、杏仁豆腐よりももう少し硬いですかね。こんにゃくゼリーぐらいでしょうか。ご覧ください。プルプルでございます。プルンプルンと元気に踊っております。はい、これをですね、水を加え、練って練って、ひたすら練って、滑らかな海苔にしていくのでございます。まあ、イメージはですね、なんでしょうか、幼稚園とか小学校とかで使った笛木海苔ぐらいのね、あれぐらいの硬さにすればいいんですけれども、懐かしいですね、笛木海苔。笛木海苔っていうのは、なんで大人になったら使わなくなるんですかね。本当に小学校とかそれぐらいの頃までしか使ってなかったイメージなんですけれどもね、笛木海苔を使わなくなること、それが大人になるということなんでしょうか。さあ、あの頃の海苔を思い出し、地道に壁紙に海苔をつけ、キッチン壁紙貼り、いってらっしゃい。はい。お待たせいたしました。このキッチンも白くなってまいります。はい。上は茶色、下は白。ダークとライトのツートーン。どんなお部屋になるんでしょうか。久しぶりの壁紙貼り、張り切ってまいりましょう。そうなんですよね。結構久しぶりなんですよね、壁紙貼り。このお家で壁紙貼ったの初めてなんじゃないでしょうか。そうなんですよね。このうちではずっと漆喰とか、あとはペンキとか使ってましたからね。なんだかんだ結局は、壁紙は一番早く貼れるし、綺麗になるし、コスパ最強なんですよね。これで壁紙の乗り付け機が使えていたらと考えると、ねえ、それはもう圧倒的タイパコスパなんですけれども、壁紙に手で糊を塗るってなると、もうこれはちょっと話が変わってきますね。普通に壁紙貼りよりも2倍ぐらい時間かかりますよ。これから DIY で壁紙を貼りたい方、壁紙はネットなんかで注文するかと思うんですけれども、その時に皆さんご注意ください。糊付き壁紙と糊なし壁紙、2種類ございます。その際に、お家に壁紙糊付け機がない方はですね、ぜひ糊付き壁紙というものを買ってください。値段がね、やっぱり糊付き壁紙だとちょっと高いんですよ。だいたいね、例えば、糊付き壁紙が300円だとしたら、糊なし壁紙は200円ぐらいの、それぐらいの違いだと思ってください。最近もうちょっと高いんですかね、糊付き壁紙400円ぐらいかもしれませんね、1メートルあたり。今、だいたい糊なし壁紙は糊付き壁紙の3分の2ぐらいかなという感じでございます。確かに糊なしは安いんですけれども、自分の手で糊を塗るっていうのを考えると圧倒的に糊付きの方がいいですね。そんなこんなでおしゃべりをしているうちに3面塗り終わり、あと1面、足りなくなったので糊追加。ついに私手に入れました。インパクトドライバー用攪拌機、だいたい2000円ぐらいでホームセンターに売っておりました。そう。さっきまでね、棒で混ぜておりましたけど、あれさすがにね、玉ができるんですよ。で、この攪拌機を使えばもう、滑らか。海苔にダマがあったらもう貼りにくいったらありゃしない。道具に使う金は出し惜しみしちゃいけないって、じいちゃんが言ってた気がします。はい。いいですね。トロットロになりました。さあ、これを壁紙に塗ってまいりましょう。測って切って塗る。動かなくなってしまった海苔付け機の前で、本来機械がやるべきだった仕事を人間の手で行う。虚しさが止まらない。ねえ、産業革命が起きた時には、人間の仕事がどんどん機械に置き換えられていきました。そんな中、人間が自分たちの仕事がなくなると、機械を打ち壊す。機械打ち壊し運動、ラッタイト運動というものが起こりましたが、ねえ、機械使おうよ。便利じゃねえか。動いてくれよ。乗り付け機。機械ができるものは機械に任せようよということで、壊れた機械に見守られながら人力で作業をするというのは、そう逆産業革命みたいなもんですかね。はい、ということでキッチンの壁紙貼り終わりました。一部残ってんじゃねえかって。いや、大丈夫ですよ。安心してください。貼っていきましょう。キッチンパネル。そう。これ、2年ぐらい前ですかね。2年ぐらい前に買ったキッチンパネルずっと置いておりました。決戦に備えて温存しておりました。今、開封する時がやってまいりました。こちら、コメリさんで購入したキッチンパネル、当時8000円ぐらいだったかと思います。今だともっと高くなっているんでしょうか。はい。キッチンパネルはね、よく使うアルミ複合板に似ているんですけれども、多分素材が違うんでしょうね。ちゃんと耐熱性があるとか、高級な素材を使っているのかと思います。はい、そんなキッチンパネルを貼ってまいりましょう。ちなみにこのキッチンパネル8000円ぐらいでございますけれども、アルミ複合板は3000円程度。アルミ複合板はね、よく看板なんかに使われている、似たような白いパネルでございます。いかがでしょうか？これは失敗できない8000円の高級パネル。サイズはどうだ？ぴったりあった。素晴らしい。寸分の違いもなくピタリと収まりました。
さあ、コンロ周りの防御も OK。まあ今回ね、IH だからそんなにね、気にすることはないんですけれども、一応、掃除なんかしやすいようにキッチンパネルを貼っております。で、こちらがアルミ複合板。出窓の部分はこのアルミ複合板で仕上げてまいります。こちらはそんなに熱に強いものではないので、ガスコンロのすぐ周りなんかにはつけちゃダメですよね。ただ、表面ツルツルしておりまして、キッチンパネルと同じく掃除なんかはしやすいわけでございます。メンテナンス性の良さなんかを考えると、こういったものをね、水回りに貼っておくのは良いのかもしれません。おすすめでございます。はい、ということで、出窓の左、そして右、少し難しい形でございますが、ピタリと収まった。いいですね。真ん中の小さな壁なんかにも貼りまして、みるみるうちに白く綺麗になってまいります。はい。以前のコメントでね、やっぱ水回りは白い方がいいということでご意見いただきまして、こうやって真っ白にしております。まあ、いいですよね。やっぱね、白、清潔感があって、間違いはないかと思います。やはり、白は正義でございます。いや、青じゃん。いや、青じゃないですよ。はい、ノン。これはあくまでもフィルムでございます。これを剥がせば、白い、明るい、美しいパネルが姿を現すわけでございます。どうでしょうか。ベールを剥がして、姿を現した純白。白すぎてアルミサッシが汚く見える。そうですね。この辺りもともとね、汚かったんで、アルミサッシあんまり気にならなかったですけど、むしろ綺麗な方だと思ってましたけど、こうやって見るとやっぱり年季は入っているわけでございますね。先ほどの出窓も二重窓にしてまいります。さあ、一方で和室に戻りまして、時は壁紙のり付け機前に戻っております。はい。相方がワットコイル残り半分を塗っております。さあ、ここで動かない、働かない乗り付け機が登場。もしかして私、タイムリープしてる？そう、実は乗り付け機、温めただけじゃなくて、相方が分解して修理をするというルートが分岐しておりました。果たして分解したら治るのか、分解中私やることなくなってしまいましたので、エアコンの取り外しに挑みます。はい。こちらのエアコンめちゃくちゃ年季が入っておりました。なんとメーカーは、懐かしきナショナルでございます。ね、今時の令和っ子はナショナルなんて聞いたことがないんじゃないかなと思うんですけれども、そう、ナショナルはパナソニック。2008年10月にナショナルはパナソニックに統一されましたということでございますが、このエアコンはですね、さらにその昔2004年ぐらいからあったということで、20年間ぐらいここで動いているわけですね。おっと、ここでまた強制冷房の失敗、ポンプダウンの失敗でございます。ガスが漏れないようにすぐ冷ましめまして、粘り強く強制冷房。はい、そうなんですよね。エアコンを外す際にはガスが外に漏れないように室外機にガスを閉じ込めるポンプダウンという作業をしなければいけないんですけれども、そのためには冷房を回さなければいけないんです。しかし季節は花冷えの春、気温は16度以下、冷房なんてつきやしない。ね、だから最近聞いたんですけど、一回暖房をつけて部屋を温めてから冷房をつけるといいよっていう風に聞きましたね。確かにそれは効くかもしれません。はい、ということで、室外機切り離し成功。20年間の歴史に幕を下ろし、涙の泣き別れ。さあ、室外機を取り外したら、あとはもう、イージーゲーム。心の赴くままに室内機を外すだけでございます。外に繋がっている配管をちょっといい感じにカットしましたね。特にビスで止まってるとかそういうことがなく、今見えている銀色の板に引っかかっているだけでございますので、ぴょっとね、こう上に上げてやるとエアコンって取れるわけでございます。はい、ということで、エアコンの取り外し、成功いたしました。この和室に壁紙を貼る準備ができました。そう、新しいエアコンをこの部屋にもつけるんですよ。その際にですね、おそらく昔のものよりも小型になっているはず。となると、古いエアコンがついたまま壁紙を貼ってしまうと、ね、エアコンを取り替えた際に壁紙がない部分が出てきてしまうという、そんな悲劇は私、何度も繰り返し見てきました。もうそんな悲劇は起こしたくない。見たくない。こうやって DIY を4年間も続けていると、段取りもなんとなく分かってくるものでございます。さあ、新しく貼る壁紙はこちら。和室っぽいけれども、そこまで和室すぎないような壁紙を選びました。あんまり壁の下地の色と変わらないかもしれませんね。もうちょっとなんかイメージは黄色っぽいイメージだったんですけどね。ベージュ色っぽい感じだったんですけどね。思ったよりもなんかグレーっぽい壁紙が届きましたね。そうなんですよ。ネット上に出ている色と、実際に届く壁紙の色って結構ね、なんか画面上で見るのと印象違ったりするんですよ。白はね、裏切ることはないんですけれども、こういう色付きのものは結構、なんか思ったのと違うってなることはあります。まあでもね、今回は全然、ありかなというところで、本当に失敗したくない時とか、これだって決めた時には、サンプルなんかを頼むといいかもしれませんね。はい、ということで貼ってまいりましょう。あまり変わり映えのしない色。もともと貼ってあった壁紙は白色でございます。そこから比べると、ガラッと印象は変わりましたが、ね、あまりにも馴染みすぎてて、元からこの色であったかのように、自然と受け入れてしまっている私がおります。画面右下、もともと畳の上に敷いてあったゴザがございます。で、そのゴザとほぼ同じ色ということで、だいたい畳と同じぐらいの色かなというところですね。はい、新しい畳が来るのが楽しみ
しみでございます。まだ乗り付け機は治っておりません。機械に見守られながら労働する人間、逆産業革命、労働力こそ価値の源泉。さあ労働者よ、じゃんじゃんバリバリ労働力を投入するが良いということで頑張ってまいりましょう。気合根性ど根性、じゃんじゃんバリバリ張っちゃって、はい、ということでこうやってねやっておりますけれども、だいぶ作業も進んでまいりまして、実は気づけば遠くまで来たもんだということで、現実の世界ではあと残すは建具と、あとは玄関ですね、そのあたりを終わらせればほぼ終わりという状況まで来ております。はい、最新の状況はですね、メンバーシップ限定動画で5月の進捗報告という動画でね、お見せしておりますんで、ぜひ気になる方はご覧いただければと思います。はい。メンバーシップ月額290円なんで、アルフォートぐらいですかね。よく作業のお供にアルフォート、袋入りのやつ買うんですけれども、最近高くなりましたね。前までは290円ぐらいで買えてたんですけれども、最近なんか340円ぐらいになりまして、ついにメンバーシップ、アルフォートより安いということになってしまいましたね。ぜひね、皆様、メンバーシップ登録いただければと思います。例えばなんですけど、現場でお昼休みライブとかしたら興味ありますかね？皆さんのお昼休みと時間を合わせて、現場でお昼休みをとって DIY についてあれこれお話しするとかね、空き家活用についてお話しするとかいかがでしょうか。おっと、ここで相方参戦。一度分解してダメだった乗り付け機再度挑戦。乗り付け機の様子を入念にチェックしております。さあ相方、蘇生することができるのでしょうか。そうなんですよね。実は相方の方がこういう機械関係得意でございまして、いつもなんか壊れたら分解して直してくれるんですよね。すごいですよね。こういう分解するのが好きらしいですね。さあ、果たして治るんでしょうか。一方その頃私は全く役に立ちませんので、別のところで労働力投入でございます。得意なことは得意な人へ、苦手なことはやりません。それが市場を最適化させる、資本主義を成立させる分業体制でございます。はい、分解も終わり、再度組み立て直し。動くのか動かないのかどっちなんだい。おっと、デジタル部分に明かりが灯っている。数字が点灯している。命を吹き返した。ゴーゴーとけたたましく回るローラー。治った。すげえっすよ。マジで治りましたよ。本人曰くちょっと触っただけっていうね、それぐらいなんですけれども、この絶妙な接触の加減なんですかね。それで治りましたね。新しいノリ、これすごくないですか。弥生科学プレゼンツ教えて壁紙のこと TBS ラジオで毎週金曜日10時10分から放送中。壁紙のことだけでラジオ放送するって、そんな毎週話すことありますか？マニアックすぎません？すごいですね。弥生科学さん、今度作業しながら聞いてみたいと思います。はい、ということでルーアマイルドをひしゃくですくって水で薄めてぐるぐる、はい、ぐるぐるったらぐるぐるとのり付け機に入れるためののりを作ってまいります。はい、よいしょよいしょよいしょ。のり付け機が治ったということで勢いよとのりを練っております。機械に光が灯り文明開化の音がする令和7年、どれだけ効率化するのでしょうか。さあ、復活した自動乗り付け機、お前の実力を見せてみろ。セッティングしてまいります。ね、乗り付け機結構セッティングが大変なんですよね。とにかく片付けが大変で、至るところにのりがつくんです。それをきれいに洗い流さないと、部品と部品がくっついて壊れてしまう。なかなか大胆な入れたちをしておりますが、中身は繊細なのでございます。さあ、壁紙がローラーを通された。動くのか。ゆっくりと絞り出される壁紙。指定した長さがピタリと出力される。これは革命でございます。革命が起きました。信じられないぐらいたっぷり糊がついておりますね。いいですね。はい、自動壁紙のり付け機。これね、結構 DIY やられる方で持ってらっしゃる方もいるんですよ。家3軒4軒と直していってる方は6人に1人は買ってるようなイメージですね。はい、皆様の周りにものり付け機持ってらっしゃる方いるかもしれませんよ。さあ、いつ止まるかわからないのり付け機にドキドキしながら、我々はただ貼ることしかできません。ねえ、こののり付け機ね、ホームセンターなんかでのり付けサービスがあったりするところもありますね。ホームセンターって意外とのりがついてね、壁紙なんかも売っていたりするんですよ。でそういうものを買ってのり付けてくださいって言ったら、結構ね、ネットで買うよりもお安く仕入れることができるかもしれませんね。我が地域のコメリプロさんなんかでもこういうのり付けサービスやってらっしゃいましたね。さあ、地味でございます。地味なのり付け作業。あともう少しで終わりが見えてまいりました。持ってくれ、俺ののり付け機。本日はここまで。さあ行きましょう。毎週恒例、今日の一曲、本日の労働の成果。本日も作詞作曲歌 AI オールスターズでお送りします。破れた壁に愛を晴れ、歌っていただきましょう。どうぞ。昭和の匂いが染みた茶の間の壁に黄ばんだ髪がめくれ笑うシャドウ。ポケットの最後の筒で買った中古の売り付け機。祈るようにスイッ
ボロボロハートの壁紙ララバイ破れても張り直せば alright 何度壊れても again we try 涙混じりの森でいわしゃいネジを外しギア磨き瞬夜の作業指先ボンドまみれ猫が首かしげるはい、いかがだったでしょうか。 AI オールスターズでお送りしました破れた壁に愛を張れ。また来週お会いしましょう。メンバーシップ限定動画ちょくちょく追加中でございます。はい、動画の中でもお伝えしておりました最新の進捗報告だったりね、ライブ配信なんかもしたいですね。そろそろ、概要欄のリンクからご登録ください。人気コーナー今日の現場猫、本日はグリちゃんの日常をどうぞ。